どうもー、たてちんチャンネルへようこそ。たてちんでございます。今日はね、変わったソースが売ってたんでご紹介しましょう。それがこちら、じゃーん、海味ソースということでね、こちらキューピーさんから出ております。海味ソース、なんとも不思議な名前じゃございませんか。ということでね、こちら買ってみました。こちらね、ピリ辛極うまってことでね、こんな感じでね、唐揚げにつけてね食べても美味しいということでございますよ。でね、こちらね、練りごま、ラー油、山椒などの調味料にマヨネーズのコクうまとうま味を加えて、マイルドな、辛みに仕上げたソースです。でね、チャーハンや焼きうどんなんかにも、調味料として美味しくいただけますということでね、ちなみにこの海味という意味はね、中国四川発祥の複雑を、意味をする調味料で、満漢全席っていうね、中国の料理があるんだけど、これにも登場する、海味鶏っていうのかなに使われており、語味、甘み、酸味、塩味、苦味、旨味に、辛みとしびれが特徴の混合調味料ですってことでね、これはね、かなり中国で流行ってるみたいです。これ新しくね、出てます。でね、このね、海味ソースを使ったね、レシピ本なんかも出てますんで、よかったらね、本屋さんとかでね、買ってみてください。で、今回達人ね、王道にこちらのね、唐揚げでちょっとこちらね、ちょっと食べてみたいと思います。よし、じゃあ、これね、唐揚げね、冷蔵なんでちょっとレンジでチンします。チーン。じゃあね、早速こちらつけてまいりましょう。よし、じゃあね、こちらね、唐揚げの方もチンしてまいりましたってことでね。よし、じゃあ行ってみよう。海味ソースですからね、ものすげえちょっとなんか怖いんだけどな。よし、じゃあちょっと行ってみましょう。うん、じゃあちょっとまず、なんかね、マヨネーズっぽいようなやっぱ匂いかな。うん、これでも蓋開けるところがないの。でもね、ここ見てください、ちょっと怖い。海味って書いてある、うん、じゃあ早速行ってみましょう。ドワッドドドドドド、おお、かけすぎた。この辺か、よいしょ、このぐらい、よいしょ。はい、じゃあね、行ってまいりましょう。こんなんかかってますよ。ちょっと行ってみますか。じゃあ、よし、じゃあいただきます。うん、うん、あ、うまいな。あのね、山椒も効いててね、あ、後からちょっと辛みというかが来たな。うん、ラー油も確かに、ごまがちょっとわかんないな。あ、中にごまが入ってるんですよ、これね。うん、あ、うんうんうん、美味しい美味しい。あー、これね、唐揚げファンの方にはね、ものすごい、美味しい、あのソースですね、これ。うん、唐揚げのね、美味しい季節がやってまいりました。いただきます。うまい。なんかね、名前に反してね、かなりこの海味ソースっていうね、なんか変わった味なのかなと思ったんだけどね、あのね、美味しいです、これ。うん、うん、うまい。そして最後ラストいきます。うーん、うまい。はい、ということでね、こちらの、キューピーさんの方から出ております海味ソースでございますけれども、これね、かなり美味しいでございます。そしてね、こちらに書いてます、素材に恋をしたってことでね、唐揚げにかけてもよし、ご飯にかけてもよしでございますよ。うん、あのね、どれもね、美味しくなっておりますよ。で、チャーハンや焼きうどん、ね、いろんなね、料理にかけてね、食べていただくと美味しいと思います。ということで、こちら、今日は、キューピーさんのね、から出ております、海味ソースのご紹介でした。また!この動画が良かった方は、チャンネル登録、グッドボタン、お願いします。